これどこで買ったの？やばーって息子に褒められた。いやいや買ってないよ。母が作ったハニーマスタードチキンです。調理現場6年の私が家で食べたい味を詰め込んだやつ。鶏肉焼いて特製ダレで絡めるだけ。甘じょっぱさと香ばしさでご飯が止まらん。おかわりって言われて母のテンション爆上がり。こういう日があるからまた頑張れる。息子に美味しいって言われると母の一日がちょっと幸せになるんだよね。